皆さん、こんにちは、こんばんは、爽快キックです。今回はね、PS5 版グランドセフトオート5をね、プレイしていきたいと思います。今日もゆっくりまったりと始めていきましょう。本日はね、炭酸水をいただいております。さて、先日ね、グラセフ5に関しては、まあ、ゲーム購入期2022ということでアップしたんですけど、ちょっとおざなりになってしまったじゃないですか。何をした俺。何をした今。ちょっとおざなりになってしまったじゃないですか。今回ちゃんとね、一周グランドセフトオート5の世界ドスサントスですね、ドスサントスじゃねえよ、なんだよそれ。ドスサントスってなんかねえ、モンハンのかねモンスター名みたいですけど、ドスサントスじゃないわ、ロスサントス、ロサンゼルスがモデルの世界なんですけど、まあ一周ぐるっと回ってこようかなと。まあそれでいろいろとね、間違えてることも話してたんで、そのあたりも訂正したいなと思っております。まあ、それでですね、訂正したいところっていうのは、まあ、グラフィックですよ、グラフィック。オプションですね、ディスプレイのグラフィックですけど、レイトレーシングによるパフォーマンス、これね、レイトレーシングをすると、FPS、フレームレートが上がるんじゃないかという話をしたんですけど、違います。はい。間違いでした。性能がね、フレームレートが一番上がるらしいです。まあ、それで忠実度っていうのが、グラフィックがいいと。4K60fps、ごめんなさい。4K30fps ですかね。はい。うん。それで、その、レイトレーシングによるパフォーマンスっていうのは、その中間っぽいですね。だから、画質はいいけど、FPS がちょっと変動するのかな。ちょっと落ちるんですかね、らしいです。はい。まあ、それで一周ね、ぐるっと回っていきましょう。夜から行きましょうか。ね。まあ、それで車の方はね、自分の車があるので、フランクリンの車があるので、まあ、乗っていきましょうか。はい。まあ、行きましょうよ。まあ、グラフィックはね、すごい綺麗になってるんで、ね。まあ、どうですかね。やっぱ寝ようか。寝よう。うん。朝から始まった方がいいよね。ね。まあね、PS5 じゃねえよ。グラセフ6に出てほしいというね、話をされてる方多いですけど、今、制作中なのかな。ね、そんな感じですけど、ね、うん。まあ、早く出てほしいですよね。グラセフ6が出たら、やっぱり新品でも買えますね、俺らは。うん。セーブはしないね。はい。ねえ、グラセフ6はどこがモデルになるんでしょうね。ねえ、日本だったら嬉しいけどね、日本はないだろうな。うん。ねえ、これグラフィックすごい綺麗になってますよね。うん。これ晴れた時はやっぱり綺麗だな。全然違うなって感じますね。高原ね、高原。太陽の高原。見えないな。どこにある？太陽。あ、ここか。ねえ。真上にあるんやね。昼やね、これ。うん。今何してたっけ、グラフィックモードは。ね。まあ、ちょっと一周ぐるっと回ります。まあ、それで、まあ、雑談というか、まあ、話すことは特にないんですけど、まあ、中間のレイトレーシングのパフォーマンスでいこうか。これが、なんか一番、なんか最新の技術らしいんで、レイトレーシングって。まあ、一番いいんじゃないですか。両方とも、ね、大は小を兼ねるみたいな、両方とも備えてるみたいな、ね。バランスですよね。ね。まあ、それで一周ぐるっとね、回りましょう。まあ、この辺りもね、あれ、ちょっと、これ、どないこれ。ちょっと待ってください。ちょっと近いよね。ちょっと、オイラはね、やっぱり三人称視点でやりたいので、ちょっと近くありませんか。もう忘れとるな。何をしたらいいんやろ。四角、三角、違うね。ごめんなさいね、ぐだってしまって。上か。違うね。違う、ちょっと、待って。ちょっとごめんなさいね、はい、ぐだってますけど。あ、これね、はい。真ん中の、なんて言うんだ。これでいろいろね、FPS モードもありますよね。ね、運転席モードもね、コクピットモード、なんていうんだ。まあ、行きましょう。この、やっぱ、オイラ、やっぱり古い人間だから、こういうね、神様視点が一番いいですね。ね。
まあね、グランツーリスモ7が出てますけど、グランツーリスモ7はね、まあいずれ買いたいと思ってますけど、まあオイラはね、やっぱりこの三人称視点、神の視点でプレイしたいなと思っております。はい、いずれ中古で買います。はい今結構お金ケチってるんで、360度カメラ買ってちょっとお金ケチってるんで、ね、買えないな、ね、やりたいけどね、あのエルデンリングも、ね、いつか買えますよ。はい、いつか買えますんで、うん、それで海岸線に向かいましょう。これ違う なんか間違い取るな。ちょっとやっぱり地図を出しましょうね、うん、全然違う方向行って逆方向行ってるかな、ね、まあ、ちょっとね、あの海岸線を走りましょう。ここですね、うん、うん、まあ戻りましょうか。まあいろいろね、天気もね、変わってくれたらいいんだけど、雨降ってほしいね、雨ね。はい、前回ちょっと花曇り気味だったんでね、映像的には映像映えしないかね、グラフィックだったと思うんですけど、まあ、それでちょっとね、これあの試しに PS5 で録画しております。あのオイラのねグラフィックボードだと 4K では撮れないんですよ。前回 4K でアップしたと思うんですけど、あの 1080p で撮った動画を 4K でエンコードしてアップしているので、ちょっと 4K では撮れないんだよね、 PC ではね、オイラの環境では、まあ、それで今回あの PS5 は 4K で撮れるので 4K でやってます。はい、ちょっと待てよ、あの映画のさ、映画俳優がいっぱいいるところ撮りたいんだけどね、ね、うん、ちょっと待てよ、この通りじゃない、この通りじゃないか、違うかな、もうちょっと右ですか、こっちかな、こっちだよね、ね、確かこっちだったと思うんで、あ、工事中かよ、おい、ねえ、あの一応あのストーリーモードクリアまでプレイしたんですけど、なんかマップとか全然覚えられないね、あ、全然覚えてないわ、はっきり言って。ちょっとまた花曇りですよね。でもね、やっぱりグラフィック綺麗ですよ。うん、PS4 版やってないんでね、比較できないんですけど、やっぱり綺麗なっとるよ、うん、すごい綺麗だと思う、うん、中にはね、あのなんて今更Pねえ、グラセフ5やねんって叩いてる人いるけど、まあ、安いからいいじゃないですか。1100円って言ってましたけど、1238円ですね。あ、それでちょっと言い忘れたのが、このストーリーモード、オンラインもそうだと思うんですけど、ストーリーモード始める前にね、あの、ロックスターのね、ログインが必要ですね。だから、あの、ロックスターのね、あのアドレス持ってない方はね、新たに、あの、メールアドレスを登録しないといけませんね。うん。それがちょっとめんどくさいなっていうね。ね、メールアドレス持ってない方はどうなんだろうね。この辺綺麗でしょ。ね。映画俳優いませんかね、この辺り。うん。まあ、ちょっと太陽が、まあ、ちょっと曇り加減なんですかね。花曇りですよね。まあでもね、カラフルな感じがしてね、すごい綺麗ですね。うん、ちょっと一旦切っていいですか。はい。はい、始めていきましょう。ちょっとすごい綺麗になってるね。ちょっと一旦止めて、グラセフ5ね、途中で終わってしまったかなと思ったら、途中から始められたね。すごいね、これ。うん、やっぱ PS5 さすがだわ。それでこの車はね、もう汚れてるんで、変えたいんだけどね。やっぱ綺麗やな、これね。全然違うわ。ああ、全然違うと思うわ。ちょっと車変えたいんだけどね。なんかいい車はないかな。ね、真っ赤のね。ね、新庄ビッグボスが似合いそうな真っ赤のおるね。あれ奪おうか。ね。よし、お前止まれよ。ちょっと待て、やばいやばい。やばいよ。やばいよ、やばいよ。ちょっと俺のために止まってくれて、起きろよ、お前。フランクリー起きろよ。俺のために止まってくれてるぞ、あれ。あ、ちょっと危ない、危ないで、何やってんねん、お前さ。乗りましょう。何やってんの？あ、乗れないの？なんで？
ちから行こう。よし。あ、なんで乗れないのこれ。なんか連射してたから乗れなかったのかな。なんででしょうね。まあ行きましょう。ねえ、ビッグボスの似合いそうな車ですよね。ねえ。さて、一周ぐるっとね、回りましょう。まあ、それで、まあ、言いたいことは話したかな、もう。ねえ、ちょっと海外線、やっぱりね、交通量が増えてるんだと思うんですよ。それで運転がすごい難しくなってますね。ねえ。交通量増えてるんだろうね。まあ、リアルでいいんだけど、ちょっと雨降ってほしいね。ねえ。まあ、それで先日のねグラスフの回ではちょっとぼやいてたんだけどね、ね、いいですよね。大根おろしさん、大根おろしさんの競馬ゲーム実況者って言ってしまったんだけど、競馬ゲームやってないよね。競馬 YouTuber ね。はい、羨ましいなって。1週間で17万円、びっくりですよね。ねえ、それでこんなもんかって言ってたんで、まあ、かっこいいですよね。俺も言ってみてえわ。あれ、こっちで合ってる。合ってないね。ごめんなさいね。はい。ねえ、週で17万円稼げたらね、まあ、本業にしてもいいんじゃないですかね。ね、本業にしてもやっていけるような十分。ねえ、羨ましいなっていう。まあ、それでオイラーもね、リアル競馬の動画はね、これからちょっと撮っていこうかなと思っていて、まあね、ダビスタ実況の方で話しましたけど、まあこれから G1 始まりますから、来週からね始まりますから、なんか新聞ダイスポでも買ってきて軽く予想しようかなっていう。軽くね、本当に軽くやろうかなと思っていて、まあ、ちょっと夕焼けですかね、これね、夕方になってきましたかね。ね、ね、過去にはね、あの G1 ね、5連勝したことあったんですよね。はい、まあその時みたいにね、うまくいくとは思いませんけど、まあ、まあ楽しくやりたいなっていうね。はい、さて、ちょっと海も見せたいんで、まだ日があるうちに海行きたいですね。ね、うん、はい、海来たね。ここから行ける？あまりね、極悪非道なプレイしてたら、あの YouTube からダメですって言われ、ダメですって言われるんで、ちょっと勘弁してよ、ちょっとさ、ね。あ、この辺いい車止まっとるね、ね。まあ、この辺りね、あの砂浜におりましょうね、はい。ちょっともう夕焼け、ね、夕方気味ですけど、なんか飛んどるね。あれ、ヘリか。まあ、ちょっと海のね、海面をちょっと、あ、危ない。もう何やってんの、もう俺動物大好きなんだから。ちょっとこんな、見せたくなかったな、こういうシーンはな。まあ、仕方ねえや。はい。ちょっと海きれいか、水面まだ見てないので、ちょっと見てみますね。やっぱり、あの、右のさ、この、海面の太陽のテカリすごいね、これ。この潮の部分もリアルだし、やっぱすげえわ、これ。さすが PS5 だわ。これすごいよ、俺。夕日の、ね、夕日をバックに、かっこつける、フランクリン。青春やな、お前な。プロボクサー目指せよ。マイク・タイソンに似てるんだからさ。こういう人いそうですね、なんか。海外戦、夕日をバックに、なんか、ボクシングの、ね、やってる人いそうやな。シャドーボクシング。海面綺麗ですね。潮のところがすごいリアル。行きましょうか。はい。一周回るって言ってたな。ちょっと時間かかるかもしれませんけど。一周どれぐらいかかるんでしょうね。20分ぐらいはかかるかもしれませんね。ねえ。ごめんな、お犬さん。ごめんな。江戸時代やったら死刑やわ。ねえ。光圀公でしたっけ。光圀じゃなかったっけ。家光か。ごめんなさい、なんか。生類、哀れみの。どうでもいいね、その話。ちょっと何やってんねん、もう。ね、すごい夕焼けです。車載動画でもね、この夕焼け撮りたいなと思ってるんですけどね、夜もね、ひょっとしたら、インスタ360、360、
ワークス2なら撮れるかもしれないので、夜もね撮影したいなと思っております。まだ夜試してないので、まあ、GoPro はね夜に弱くて、まあ、俺ら持ってるの GoPro Hero 8なんで、まあ、最新の10ではねどうか分かりませんけどね、夜も綺麗に撮れるのかな。すごいねこれね。まあ、夜はもちろんね星空も見えるんでしょうね。ね、ああなんかやっぱり綺麗だな、PS5 だけはあるわ、このねあのコントローラーなんて言ったらハプティックフィードバックって言ったっけ、なんかね普通に走っててもなんか振動がある感じやね。それでこのねあのなんて言ったらいいんだ、遠赤とか乗り上げたらやっぱりあるね、そのハプティックフィードバックがあるよ。ちょっと振動するわ。まあ、このあたりね、グランツーリスモ7でもあるみたいなんで、ハプティックフィードバックだったっけ、なんだっけな、あれアダプティブトリガー、アダプティブトリガーは関係ないか、トリガーボタンだもんね。トリガーは普通かな、重くはなってないな、ね、アダプティブトリガーってね、デモンズソウルでやりましたけど重くなるよね。ね、それでそうだ、サイバーパンクでやってたんだ、銃がすごい重くてね、ね、あれは参ったな、もう消したわ俺はあれやってられないわ、筋肉痛になるよ指が。まあね、これからねどういう風にやっていくかって、まあいろんなことねやっていきたいなと思ってるんですけど、車載動画もね最近連日で上げてるんですけど、最近ね一時期より視聴回数が落ちていて、なんだかなという気持ちで頑張ってるんですけどね。ね、絵もね360度カメラでいい絵が撮れてるんじゃないかなと思うんですけど、ちょっと歪みがあるんだけどね、でもいい絵が撮れてると思うんで、なんで視聴回数伸びないのかなと思って、まあ、ただね車載動画で検索したらねオイラの車載動画出てこないんだよね、なんでだろうね。一時期出てたんだけど、なんか要は車載動画ってさ検索で出てくるかどうかですよ、やっぱりYouTube でおすすめに上がるかどうかなんで、それで視聴回数が決まる部分って YouTube はすごいね多いんで、すごい綺麗やね、ね、危ない危ない。まあ、ゆっくりとね風景を楽しみながら行きましょう。はい。本当はね原付2種とかもね乗りたいんですけど、ちょっと渋滞してるのかな、渋滞ではないかね、原付2種ね欲しいんですけどね、やっぱりお金がかかるんで、まあ、それとやっぱりね、まあ、60キロぐらい出して事故るね、事故の影響もね強くなるから、やっぱり腰椎破裂骨折やってるんで、ね、そのあたり不安はあるんですよね。原付でいいかなという思いもあってね。まあでもこれからねいろんなとこ行って、大阪行きたいね、大阪の中心地ね。なんか黄色いのは何でしょうか、何が飛んでんの黄色いのは、ちょっとよく分かりません。なんちゅう運転してんのお前、なんやで今の、すごいひどいねあなた、運転はね本当にね、自分だけのミスで事故が起こるわけではありませんからね、他人のミスで巻き添え食らうこともねあるわけでね、そのあたりねやっぱり運ですよね人生において運っていうのは非常に重要でね、運が悪かったらね何もできないっていうのがね実際じゃないですか。あれ北部の方来ましたかね、これね、どこまで来ました、ちょっと一旦切りましょうか。はい、どこですかここは、ちょっと休憩します。
あ、カフェかと思ったら工場かな、これね。はい。はい、北部来てますね。はい。マップで、ね、結構10分ぐらいで回ってこれるんですね。はい、一周回りましょう。すでにね、おいら、一人で一周回りました。なんか警察に追われて大変でしたけど、今回普通に行けてるな。ね。普通に行けてるよ。ね、夜ですね。ね。あ、右側通行やな。日本と違いますからね。ね。まあちょっと雨降ってほしいね。雨降らんかな。星がね、見えますね。この辺りの雲もね、ちょっと暗闇の雲っぽくてリアルですよね。ね。まあこの辺りね、夜は都会走った方がロマンティックなんだけど、田舎ではね 真っ暗になるかもしれないので、大丈夫かな。これね、やっぱ1238円で買えたら安いよな。なんでそんな安くしてくれたんだろうね、ロックスターは。まあ、いろいろ叩かれたみたいでね、PS5 版のグラセフ5が出すよってなんか発表があった時に、すごい皆さん叩かれたらしくて まあ、そりゃそうだよな。何年続けるんだよって話ですからね。グラセフ5元は PS3 ですから、もう何年経つんだ。ね、10年ですかね。ね。それは怒るよね。おお、すごい、雲が、なんか不気味な色ですね。なんか白っぽいんで、なんちゅう色やっていう、なんか幻想的ですね。すごい綺麗。こんな、PS3 版ではこんな色合いは全くなかったね。ね。PS4 はどうでした？こんな雲ありました？すごい不思議な色ですね。月が後ろにいるんか。あれ多分月やな、丸いの。違います？左下の。違うかもしれませんけど。月であんな色になってんのかな？確か、グラスファイブって競馬場あったよね。競馬場行こうか。競馬場あったと思うんだよ。ちょっと競馬場見ようかな。どこだっけ？ちょっとラジオ入ってるのに、ラジオ消さないとね。ごめんなさいね。はい。はい、OK。ちょっとのんびりやっていいですか？のんびりやろうね。はい。競馬場あるはずなんで。あ、これね、これ、競馬場まで走らせましょうか。これでいいか。はい、OK です。行きましょう。まあ、俺は競馬ゲーム実況者なんで、ね。競馬場には行かなあかんやろ、みたいな。今日ね、謝罪動画アップしましたけど、その競馬場まで行ったね、動画をアップしました。もちろん中には入ってませんけど、警備員のね、おじさんに、今やってるんですかって聞いてね、その声も入ってますんで、はい。どうでもいいかもしれませんけど、そんなのね。すごい星ですね。すごい幻想的ですね。ね。すごいな。なんか。星がすごい多いね。はい。おいら目が悪いからね、さっき星全然見えないんだよな。メガネしても、どれぐらいあるんですかね。目がいい人はね、星がたくさん見えたりすると思いますけど、目が悪かったらね、何も見えないっていうね。なんか、白んどるな。ね、月が雲で隠れてるんやろね。ね、看板とかもね。都会用ね、なんかネオンを見たかったね。ね、田舎、夜中走ってもね、まあ星は綺麗だけど。おお、すごい。まあそろそろね、見えてきましたね。一周ですね。ね。見えてきましたね。危ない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 よ。結構早いもんやな。
ね、15分ぐらいで一周できるのかな、ひょっとしたらね。あ、ちょっとここ左に曲がらなければね。あ、ここ競馬場ですね。どうやって行くんだろう、どうやって行くの。あ、ここから行けるね、行ける行ける。あ、行けないわ何やってんねん、ひどい運転ね。昔ならね、やっぱり爆発したんでね、グラシップ5はそんなにね、あの車は爆発しませんよね。ね、フォーの時はバンバン爆発したからね。ああいいね、ちゃんとね、その明かりがついてる ね。はい、ちょっと侵入したいんだけど、行こうか、降りましょうか。はい、これ越えれる。こういう悪いやつがいるんですよ。日本にはいないでしょうけどね。なんか入れんですかね。多分こっから入れないな。ね、馬場に忍び込みたいんですけど。こっちから行けるかな。おお、夜の競馬場。いいね。いいね。あ、やっぱり月がね、あの、大きいですね、結構ね。さて、ダートコース。あ、カジノもあるの、これ。すごいね、やっぱり。馬いない。馬いたら面白いんだけどな。いや、すごいリアルやね、競馬場もね。こんなリアルだったっけ。なんかダッシュ取るよ。まあ、アメリカの競馬場って言ったらね、左回りなんで、ね、逆だよね。ボックス、オフィス、関係ないか。競馬場の名前じゃないんだ。あ、うちはちゃんと芝コースなんやね。はい。芝コースもあるんや。こんな、あの、ね、狭い、あ、内側も入れる。いいね。なんか誰かいたらいいんだけどね。昼間だったら競馬場で馬走ってるの、これ。グラセフ5は。ねえ。どうなんですかね。まあ、アメリカといえばね、ダート競馬なんで。ゴールどこ？ゴール板ないね。まあでも結構ね、綺麗ですね。ね、ちょっと雨降らないかな。まあ、こんなで星がね、綺麗に見えてる時で雨降らんわな。ねえ。まあ、今度また機会あったら雨のシーンを撮ろうかな。今回は無理やね、これはね。はい。はい、忍び込んできました。はい。まあ、ソナー競馬場あたりだったらね、あの、やったらいけませんけど、深夜潜り込めそうな感じはするけどね。JRA はようやらんけど。ソナー競馬場はやる人がいてもおかしくないよね。ね。あ、カジノがあるんですね。さて、危ない危ない。よし。綺麗やね、夜景はね。危ない危ない危ない。待て。何やってんねん。ちょっと、多すぎるやろ、車、ちょっと。お、やばい。やばい、待て。ちょっとやばいよ、やばいよ。逃げよう。あんな、なんか、熱い男っているんやね。グラセフの世界にあんな熱い男いるんや。あ、いい車あったね。ねえ。おぉ。ちょっと乗りましょうか。はい。
あ、ちょっと一旦切りますね。はい。はい、自分の家戻りましょうかね。はい、ちょっとビルディングのところ通りたいね。ね、高層ビルのところ。まあ、それでちょっと雨をお見せしましょうか。雨降るまでちょっと家で休もうかな。ね、今日は雨降らんなこれ。まあネオンはね、まあ、こんなもんですからね。はい、うん、ね、できれば 4K テレビで見てほしいんですけど、 4K モニターがね、やっぱ違いますよね、うん、おお。うん、やっぱり綺麗ですね、うん、これが PS ね、グラセフ6とかどないなるのっていう。これね、元は10年前のゲームなんで、もっとすごいのができるのは間違いないでしょうからね。ね、まあね、グランツリスモ7は首都高とか走ってたらさ、建物がちょっとリアリティないよね。自然は綺麗なんだろうけど、建物とかなんかリアルじゃないんだよな。ね、昔からそうですけど、スポーツもそうでしたけど、グラセフ7になっても建物がちょっとリアリティに欠けるなっていうところがあって、うん、あ、着きましたね。はい、うん、まあそれでちょっとね、睡眠をとりましょう、うん、さて、どこだっけ、ここじゃないよね、こっちか、あ、ここやね、車すでに戻ってるっていうねちょっとね、お休みします。あ、おかん、うん、はい、休みまーす。すごい可愛い眠り方ですね可愛い眠り方やな。ね、鏡もしっかりあってね、まあこれプレステ3時代からあるけどね、リアルだよね。さて、雨降ってほしいんだけどね。まあ雨降るまで寝るか、もう一回寝るかお前なあ。雨降るまで寝よう。それしか方法ないよね。ね、まあこの辺りカットした方がいいんだろうけどカットめんどくさいからね。うん、まだ天気やな。ごめんなさいね、ちょっと下ってしまってね。えちょっと日が差し込んでるんで、あ、夜か、夜ではないね、うん、まあ雨降りそうにないね。天候変えれんのかな、ひょっとしたら。変えれない。はい、あれからね30分近くね繰り返したんですけど、雨にならないわ。今回もう夜も11時半なんでね、諦めていいですかテンションだだ下がりやわ。何回繰り返せばええねんみたいな。まあ、機会があればね、雨の様子も動画にしたいなと思います。もうやる機会あるかわからないけど、はい、他の方でね、動画上げてると思うんで、雨は見てください。はい、まあ、しゃあないわ、申し訳ございません。ちょっと曇ってきたね。もうちょっと走る。雨は、天候は準不動ってね、検索したら出てきたんだけど、このミッションによって天気が変わるとか、そうなのか、ちょっと分からないんですけど、はい。
うん、というわけでね、今回これで終了します。ご視聴ありがとうございました。また会いましょう。